友の力には力を惜しま、観覧シンクを振り払おうぞ。こんにちは、今回はちょっと動画のこのシャドーバースを撮る前に一曲演奏を奏でるので聴いてもらえたらなと思います。で、今回結構一押しで非常に面白いので、ちょっと私、まあ、10秒間ぐらい黙るから、ちょっと聴いてもらえると面白いな。いや、完全に初音ミクなんだけど。じゃ、もう一回聞いてみるか。いや、完全に初音ミクやな。で、これ進化後が絶対割る。絶対笑うわ、これ。保証するわ。もしこれで笑わなかったら、シャドーバース引退するわ。多分、この動画見てる8割ぐらいの方が笑うんちゃうか。いくぞ。いや、これ笑うだろ、さすがに。まあ、これユニコとかも結構面白かったんですけど、ちょっと聞いてみるか。なんかちょっと若干卑猥な表現に聞こえるけど。まあ連続再生したら結構面白いよって感じかな。まあどうでもよ。こんなことはどうでもよくて、今回は、まあ天候確定サーチする、アイテールで天候確定サーチするっていう、まあこの前デッキ紹介したんですが、ちょっとデッキを変えました。やっぱりドローソースのカード多すぎたんで、天界への階段と聖なる願い3枚積みだけにして、まあ、ユニコを採用しました。こうすることによって、まあ今流行りの、ロイヤルの、失踪ロイヤルに結構勝てる。特にやっぱりエイラビショップっていうのは、失踪系に関してはだいぶ強い、風にできてると。で、もう相手が溜まってこれば、手水打ってしまえばいいし、まあヒーリングエンジェルで回復しながら相手の盤面を取っていくと。まあ3コスで2点回復しながら相手の盤面も取れると。で、こういう動きをしていくと、完全にロイヤルに対しては勝てるし、テミスの審判が来たか。だからロイヤルとかが来ればほぼ勝ち。勝ちました。ロイヤルか。じゃあドラゴンか。あなたはここで死ぬのよ。なるほど。ただこれはもうちょっとエイラ引いていくしかないかな。まあ今の環境ドラゴンが出てくるっていうのも結構珍しいんですけど、なんか久しぶりにフォルテを見たな。なんか10年か20年ぶりぐらいに見た感じがするけど、まあさすがに1コスはないかな。あーないか。でここでエイラが引けると、聖なる根が大きいで、テンコが自分で引いてしまうとアイテルで確定サーチができないのでちょっと微妙なんですが、まあドラゴンサモナーの白を展開していく。まあ原初の竜使いのデッキかな。まあバハムート、まあこれターン普通にターン終了でいいと思うわ。まあこんなドラゴンサモナーに使うまでもないしな。エイラビショップは序盤殴られても完全に取り戻せるんで、まあ難しいなあ。やりがいのあるカードが出てきたな。まあ漆黒の方で、ね、消えてもらうと。で、アイテールでしっかり天候を確定サーチしたいけど、このシャドーバースの使用上、2枚天候が来ると3枚目の手札に来るっていう現象がよくあるから、そこだけちょっと注意していきたいが、なるほど。で、なるほど。であれば、重機プラス、ユニコだって、やればできるんです。で、ここ進化使っていくかなんですが、まあ、ここ使わずに行くわ。まあ、テミスの審判あるし、まあ、アイテールあるし、まあ、こっちが、わざわざ倒すまでもない。攻撃するんで。こんな感じだ。ただ、バハムートを採用してるデッキっていうのは、まあ、ワンチャンあるから、まだわからんぞ。重機プラス、あなたの痛みを和らげましょう。で、もちろん進化は使っていかない。まあ、こんなフォロワーに殴ってもしょうがないからな。イリスか、イリア可愛すぎわろた。プリズマイリアやったっけ？プラズマイリアか。なんかプラズマイリアっていうなんかアニメあるよな。さあ、8コスはどう来るか。サンドウィッチマンの汁を展開してくるかな。枯れた世界に青き救いを。次のターン相手行きます。バハムート撃ってきたら、重機の指が割れてしまうから、あっち側も結構やりづらいやろうし、さすがに進化は使わないやろ。
多分終了するとは思えないよな。進化を使った時点で負けが確定するから。アイボリーを展開で攻撃して、まあさすがに進化使わない、まあ進化使わないな、さすがに。でもここからアイテールの汁をぶちまけていっていいと思うわ。あー、アイテールの汁をぶちまけていくでもヒーリングエンジェルも体力上がるんで、友の証には力を惜しまん、観覧シンクを振り払おうぞあーで回復2点しながら相手の盤面をバッコリ取れる。まあ20点、ノーダメージノーライフでいけるわさあこれどうくる。あー体力1個多くなったから、いつまでよりも結構破壊しづらくなってるはずやし、まあバハムートはさすがに、まあ原子を入れてる時にバハムート入ってこないか、さすがにしかもこれ原子系のデッキにもしっかり対応できるしな。で回復カードも豊富に入ってるから、全くもって気にすることはない。こんなあ、もうゆうちょゆうちょ、もうテミスの審判で一掃するわワンチャン進化を使ってくれるとありがたいな。これがおかしいな。あ、進化を、あーでで盤面取っていく。で盤面取って買うな。もう悠長やわ。全部これ破壊した時の快感やばそうやな。脳汁がやばいんやけど。攻撃してブイーン見ろ、人がゴミのようだああラピュタでまた会おう。さあ実行さどう来るか。バハムートはさすがに現象デッキには入ってないと思うから、まあ入ってたらさすがに変人やな。あーさすがにえぐいわ。あターン終了、えたったそれだけで終わり。こんな感じだ。アイテールの汁をぶちまけていくか。アイテールの汁、あユニコも出したいけど、ここはちょっとあーしっかり守って、ええはハゲ確定サーチで笑うたうん、悪言はそこまでじゃ。あれ PP コスト高いので確定サーチできるんじゃなかったっけあ、そうか、テンコが3枚来てしまってるから、あそういうことか、完全に不具合かと思ったわ。テンコが2枚手札に来てるからデッキから呼べないと。なるほどなるほど。であれば全然うわ変人やな、変人、完全なる変態を超えた変人やわ。これはひどい。バハムートを入れてるなんて変人極まりないわ。ああラビットヒーラーか、もうどんどん回復していくぞ。完全に不死のイリアやからな。まあイーラまだ来てないことに注目しよう。3枚ともイーラがまだ破壊されてないから、まだまだデッキに眠ってるから、この程度で負けはせんアイボリーを展開していく。なんかアイボリーとか、あーな、なんやったっけ、あの開け召喚のもんとか、天下小賢しいな。手札が減らないんだけど、こうドラゴンサムラーとかさ、完全に鬱陶しいわ。手札が減らないもんでゆうちゃな、これまたハゲ確定サーチになるぞハゲの確定サーチは笑ってしまうから、相手ら出せないな。ハゲが来てしまったか。ただここはあー玉の力には力を惜しまん、観覧進行を振り払おうぞ。これ2枚出すか。友の証には力を惜しまん、観覧進行を振り払おうぞで、あーまあターン終了でいいかな。バハムート次出してきたら変態やわ、変態やわ、キャー変態になるわ。大釜の隆起を展開。なるほどなるほど。で大釜をいいぞいいぞ、手札が減っていってるからな。デッキ負けさせるっていうのもワンチャンあるが、あーもう小賢しいな。で小賢しいな。ハゲ確定サーチするか。こうなれば空いているからはハゲ確定サーチをしていくぞ。多分まだ1枚眠ってるから、あー聖なる聖なる願いプラス、あー空いているでもハゲ確定サーチしていくわ。悪行はそこまでじゃでハゲ進化でスタッツが46 まあここ進化切っていっていいと思うわ。
で、しかし裁判所もあるし、ワハムードは出せないような環境にしておいて、完全に手札のハゲが腐ってしまったな。さあどう来るこれ。もうバハムード来たら変態やぞ。変態すぎて笑うで。さあどう来る。暗黒の翼。なるほどなるほど。ただそれ裁判所では、おユーチャナー。ちょっと待って、ちょっと待って、裁判所がホルテに当たらなかったら完全に負けるぞこれ。完全に負けてしまうが、運だけは持ってるのがこの出来上げ。ああ、しっかりこう展開の階段使っていって、ああ、手札を増強していきながら、回復か回復か。ああ、次のターンか。まあ、盤面取って、そりゃあ、悪行はそこまでじゃん。ああ、なんかバーバレーヒロッキーみたいになってんな。バーバレーヒロッキーの汁になるぞ、これ。スターも勝ち。この時点で勝ちや。ここまでよう耐えたって感じやな。で、ナナコスは。ナナコスはどう来る？やっぱり持久戦にも強いし、アグロにも強い。完璧やな。あ、まあ、いかに超越にか、お？ユージやなであれば、ここは痛いの飛んでけーろー。で、攻撃していくと。これでホルテのリーサルが外れたから、13点を保ちつつ、盤面を展開していく。しかもエイラがいる以上、バハムートとかも全然気にすること。ユージやなー。枯れた世界に青き救いを。もうそこまで粘る意味がわからんわ。え、しかも進化を使わないだと。悠長すぎるぞそんなもん。であれば悪行を攻撃してバハムート来ないことを前提で、もうこれ、いや待てよ、これいらないな。これ漆黒の法廷打つまでもないな。まあエイラプラス、エイラ置きます。で、フロッククレリックでしっかり回復しながら、盤面整えて、まあ、法典打つか、やっぱり。法典をバチッコリ打っていって、この盤面のスタッツを押していく。で、これ、バハムート来る可能性も絶対ない。まあ、3枚積みはないやろ。あったとしても2枚積み、もしくはピン刺しやから、まあ、ほぼ勝ちが確定。ごめんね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 。まあこれがエイラ・ビショップの最終形態と言っても過言ではないな。持久戦、ドラゴンのバハムートとかを全て粉砕しつつ、こうやって勝利まで導いていける。やっぱり強いな。しかもフロッククレリックは2コス22でも強いにもかかわらず、こういう最後の終盤の腐りかけた時に4コスとして使って3点回復していけるから、だいぶ強えわ。ああ、しかもリーダーかフォロワーか選べるから、ワンチャンなんか、フォロワー回復しながら戦っていくという動きもできるから。で、サラマンダーブレーティングを発動するが残る。まあ、エイラーは突破できないと。エイラー2枚目来ちゃったか。もうほぼ勝ちやな。勝利を確信してもいいんじゃないか。リーサルやば。3、4、5、6、7、8。あ、リーサル。あ、勝ちました。まあこれがエイラビショップの最終形態。まあ、まずはドラゴンを一匹、倒したって感じか。さすがエイラやな。まあ、エイラ私の子供なんで、まあ、結構な言うことを聞いてくれんか。学費がよくかかるんやけど、まあ、ちょっと時間かかってしまうっていうのがこのデッキの、ちょっと痛いところなんですが、なんかアグロロイヤルに当たりたいな。1コスエッグトマト出して、2コスにパレスフェンサー出して、3コスにベネズエラを展開していくっていう。ベネズエラ展開して、4コスで、ガングロ卵ちゃん展開していくっていうデッキ流行ってるから、で、5コスで円卓会議からのプリンセスジュリエットの汁を撒き散らしてくるんですが、さあ2戦目の対戦は勝ちました。あー、ウィッチか。ウィッチはちょっと厳しいな。先行取ってるのはまだいいが。あー、なるほど。まあ、これこんな感じでいくか。1コス、2コス、3コスと、まあ、テンポよくいって、超越がでもな、でもギガント決まりのデッキはもうなんか、盤面を強化していって、ウィンドブラストとかで、ウィンドブラスト持ってなかったら勝てるから、まあ、とりあえず、ここ聖なる願いちょっと優先的に出していくか。展開の階段の多分聖なる願いのが、ワンチャン展開の階段5コスで出して割ってっていう動きもできるからな。まあ1コスはないと。オッケーオッケー。で、ここで2コス重機を展開して、なんか超越とか増えてる関係だと疾走ビショップとか結構入りそうやけどな。さあ2コスはどう来るか。
小賢しいだ。しっかり準備を蓄えていくぞ。しっかり準備していく。エイラをしっかり置いていって、さあ散骨は土とかだとありがたいんだけど、魔力の蓄積で打ってきたらもう超絶を。え、どういうデッキ。さすがエイラやな、何もせずに買ってしまったわ。私は負けるわけないじゃない。その通り。ミノモンタの汁やな。まあ、ダウンタウンの浜田の上位互換やわ。さあ3戦目の対戦と話になんないな、強すぎて。3戦目の対戦相手は、あーやっと出てきたか。このロイヤルに勝ってこそこのデッキの真の力っていうのが分かるから、しっかり先行引いていって、空いているか、空いている、ちょっと1枚だけ残しておくか。いやその悠長なことして今あんのかこれ。でも天候呼べば勝利は確実なものになるから、空いている、ちょっとプレミアだけ残しておくか。こんな感じで、あーオッケーオッケー。ユニコもしっかり引けてるしな。ユニコだってあれはできるんです。さあ、あ、法廷な、おっきいおっきい、完璧すぎる手札と言っても過言ではないな。ここで死んでいただきます。だがそれは無駄だ。あなたはここで終わりなの。ここで死んでいただきます。あ、天候なんかアイテールのデッキに限って天候がよう出てくるな。まあでもボコス進化で1点回復しつつ、あ、水粒子見たら破壊しないといけないから突撃あるのみだ。言うちゃな。あー回復してエイラが来るんですわ。エイラが来るんですわ。あーちょっと某お猿さんの実況者みたいになっちゃったけど申し訳ない。ノーイーストルーピングが来る。で相打ち取って、あー割れて攻撃して、なるほどなるほど、もうほぼ勝ちやな。やっぱラグロロイヤルに関してはこういう感じで打ち取っていけるんで、ここフロッククレリック出す、いや出す意味があまりないな。次のターン天候進化で殴っていった方がいいから、結局進化で殴られるんで、まあ、あまり出す意味がないのかなと。やっぱ3点回復するのが大きいからな。次のターンエンハンス出すっていう動きも強そうやし、ノーイストルーピングで、あ多分この戦から多分ペルセウス進化でフロッククレリック取ってっていう形になってたやろからな。何も怖くない。であれば、あー友の力には力を惜しまん、観覧真空を振り払おうぞ。友のためには力を惜しまん、観覧真空を振り払おうぞ。あー1点回復しながら78のスタッツで殴っていくと。で次のターンからアイテールで確定で天候をサーチしてっていう動きが、あもうゆーちゃな、ゆーちゃゆーちゃで1点で、あ、そっち進化、え、それはあかんわ。それはもう、あ、天候の汁がもう止まらなく出てしまうぞ。もう蛇口の水道のように出てくるぞ。もうバンバンバチコリ出てくるぞ。観覧真空を振り払おうぞ。友の力には力を惜しまん、観覧真空を振り払おうぞ。これくらいかのう。あ、頭おかしいことになってる。天候を一旦放置しただけで盤面が肋骨の盤面ではなくなってる。しかも展開割れてまた、あ回復カード戻っていくしな。で天候破壊しないとさすがにまずいって気づかないとダメだろ。あーなるほど。だから次のターン、あーまあ回復しながら戦っていけるしな。まあ盤面取っていくしかないと。っていうかアイテールが進化したよりも強いスタッツになってる件について。あーラビットヒーラーもうバンバン回復していくわ。フロッククレリック、痛いの飛んでけーろ。ラビットヒーラー展開で679のスタッツ。完全にこのロイヤルのメタデッキとして使えるな。これネタじゃないぞ、メタな、メタ、あメタグロスのメタやぞ、メタグロスのメタ。あーもう旅ガエル採用、クイックプレーダー。盤面を取ることを諦めてしまったロイヤル。
これリーサルじゃない ?7、11、10、7、14やろ ?15、16、17。あ、リーサルじゃないか。だが、ここは、しっかり盤面を取らせていただくぞ。盤面取らせていただくぞ、しっかり。もうどんな攻撃しのか仕方でもいいけど、まあ、こいつらは盤面取ってもらって、次のターン、あ?ゆーちゅなぁ痛いの飛んでけーろ。もうこればっこり顔いってしまった方がいいな。負ける要素ないからな。にゃ相手より強いな。このレジェンドの使い方えぐいわ。普通に強いんだけど、なんか今までのエイラビショップが、あー、ゆうちょゆうちょ。絶対リーサルないからな。盤面を取っていかない。お、お盤面取っていかないの。お、お、どうしたどうした。お、お、お、にゃえぐいな、このデッキ。もう完全にロイヤルに関してはしっかり勝てるから、あとは超越。今3連勝してんのか。1戦目が、ドラゴンで、2戦目がウィッチ、で、3戦目がロイヤルやから。いやー、このデッキちょっと強いな。バンバン上がっていくな、マスターポイントが。これ使えばグランドマスターも夢じゃないな。でもこうやってエイラがこう、流行ってるってこう、風潮が流れるとやっぱり超越ビーチが増えてきたり、するから、特にエルフに関しても強いと思うわ。妖精の調べとか打ってきても結構、漆黒の方天とかで序盤打ち取りつつ、殴っていけるので、なかなか強えな、このデッキ。普通に強いわ。さあ4戦目は?勝ちました。アグロワンプだとほぼ勝ちやな。アグロワンプだともうガッツポーズやわ、これ。あー、しかもアイテール来たか。アイテールちょっと残しとくわ。アイテール強すぎるから。アイテール出すだけで、盤面がもうガラリと変わるからな。さすがレジェンドカードっていうか、レジェンドカードはやっぱこうであるべきやな。なんかアイテールの使い道をいち早く知ってしまった男やわ。なんかイージスを確定サーチするのが強いんだとか言ってる人はまだまだ未熟。青2歳やわ、青2歳。3枚引き直すってことは、アグロワンプなる可能性が、まあ高いっていうことやな。さあ、1コスはどう来るか。まあ1コスはないと。なるほど、なるほど。フロッグクレリックも来たしな。結構序盤、このエンハンス4って3回復して進化使ったりして、結構序盤も耐えやすいし、やっぱアグロに関してはほぼ完封してるな。やる気あんのか?銃器が来る。で、黄金鏡の獅子とかではなくて、銃器はしっかり置いていて問題ないから、まあ、天候のシナジーも効いてくるしな。ブラッドムーンってことはコントロール寄りのデッキか。であれば、ちょっと手応えがある感じか。テミスの審判。まあ、これ出さずに行くわ。まあ、フロッククレリックを出してもあまりメリットがないからな。さあ、4コスは。なんか長い試合になりそうやな。血の契約、黄金の契約であればちょっと厳しいか。ちょっとめんどくさいフォロワー出てきたが、ユニコか。まあユニコプラスフロッククレリックも出してきて、進化権は使わずに。やっぱこういう安定感があるのがやっぱエイラビショップやな。普通であればなんか進化権ベルフェゴに取らないともう厳しいってなるんですけど、エイラビショップの場合は10点まで減らされても一気に回復で戻せるから、で、初心者のよくある質問としては、大修道場入れないんですかとか、そういう質問多分多いと思うんですけども、アイテルがコスト最大で確定サーチエイラ転向するにはやっぱり、レディアンスエンジェルとかも、おユーチュー、なるほどなるほど、ばっこり来るか。で、であればディアボリックドレイン、トラさん進化で相打ち取っても良さそうやな。進化権が相手なくなっていってるんで、ここはちょっと、味を占めたかのように、フロッククレリックか。まあ、トラさん進化で相打ちするのが一番形的にはいいかな。まあ、相手も進化権使ってるので、ここは相打ち取っても全然、問題ないし、ここフロッククレリックでしっかり回復していくわ。またちぎりましょう。で、別に展開の階段でまたフォロワーバンバン来るから、結構展開の階段とこのエイラビショップ、今までやったエイラ来てもなんか回復がなくて、枯渇することが多かったんですが、やっぱり展開の、あー、もう悠長すぎるな悠長すぎるなしか呼んでいって、悪行か。であれば、ちょっとここは、アイテールを出すよりも、ヒーリングエンジェル2枚重ねていった方が強いかな。まあラビットヒーラーでいいか。ラビットヒーラーで回復で。
しっかり回復をしていきながら戦っていく。でバハムートが来ていいようにテミスの審判もしっかり温存しながら戦っていけば、まあ、ワンプに関してはエイラが来たら勝ちやしな。ムレナスキが全然 OK 全然 OK で、ゆうちゃな、どう勝つつもりや相手。あまりプランがよくわからないんだけど、あー展開の階段か。そうやな、であればここ展開の階段打つっていう手もあるが、さすがにやりすぎか。まあハゲおとりにして展開の階段1枚打っとくわ。まあ、手札がちょっと邪魔なんで、まあ、バハムート来た時用に結構こんなカウントダウンも結構いい具合になるしな。しっかりこう戦略を考えて戦っていけばこの敵は無敵やわ。さあこれブラッドムーン発動。なるほどなるほど。でえターン終了していくの、弱すぎるんだけど。あ天候来たか。であればちょっとこの辺から行くわ。目視録来てももういいし、観覧進行を振り払おうと。友の力には力を、友のためには力を惜しまん。あまり天候出す意味もなかったか。まあいいや、ゆっくりゆっくりじわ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 な、戦っていけばいいので。さあ球骨はどう来るか。破滅が当てに何時が罰あり、無常の案何時に罰。悠長すぎるんだけど。悠長銀行行った方がいいんちゃう。まあテミスの審判打つっていう手もまあ一つあるんですけど、ちょっと邪魔かな。ただリーサルを考えるとちょっとテミス打っとくた方がいいな。これはこれ攻撃してから、テミスの審判一発。いやでも打ってしまう、まあでも打つしかないよなこれ。ちょっともったいないような気もするけど、次のターンリーサルが11点で9点のリーサル、いやないな、普通にないわ。いや普通に考えてないと思うわ。11点入っても絶対リーサルないんで、これ悪行でいいと思うわ。まあ9点、まあ、ドラゴンとかではジェネシスとかで なので、まあ、アザゼルが来たらまだ話は別だけど、今の環境にアザゼルなんか遅すぎるからな。ほぼ勝ちが確定で、ランチの罰で7点目視。ああ生き残っていく。なるほどなるほど。ね、血の契約、黄金の名役。なるほどなるほど。でバホメットを展開か。面白いデッキやな。だからエイラビショップはこっからまた挽回できるんで全然問題ないというか。アイテール引いて、とりあえずテミスの審判から、ここはテミスでしっかり盤面を取って、で7点あるから、まあ、相手アグロ系じゃないっていうことは分かったから、例えばエイラ人崎とかそういったカードは多分入れてないな。で相手よりも結構腐らない、ハゲ確定サーチになるから、この国士の仮面お互いいい勝負をしているように見えて4点与えていくしことしかできないと。で3枚回復カードを呼びながら、まあここはでも3枚並べた方がいいかな。進化権を使う、難しいな。まあでもこれが一番理想的かな。これ展開して天候確定でサーチしつつ、あなたの痛みを和らげるのがラビットヒーラー、まあラビットヒーラー展開しつつ、セニカだって誰もに行けないんです。いやちょっと待って、体力上げるためにはユニコとラビットヒーラー展開してからの方が良かったか。まあどちらにせよ多分目視力とか来そうな気もするから、まああまり関係ないから、ここのスタッツに関してはもう相手どうしようもないっていう段階まで来てるからな。でこいつら破壊され、なかなかやるじゃないか。ただそれに関しても、テミスの審判というカードで打ち取りつつ、ヒーリングエンジェリングの汁を発動して展開の階段打つか。だからしかもエイラまだ来てないしな、デッキにまだ17分の3でエイラが入ってるので、さあ10個差どうくるか。ここでバハムートを打つとまた相手は苦しくなるからな。私のゲームよ。悠長すぎるんだけど。でここでまた天候確定サーチできるから、アイテールからの天候確定サーチでしっかり盤面を読んでいって、友の力には力を惜しま。
天候確定サーチャーえぐいな。でバハムートが来た時用に重機の指声をしっかり置いていって対策を取っていくと。でワンチャン次のターン相手リーサルが見えてるからまあ厳しいんちゃうか。バハムート来てもうわこざかしいな。いやでもなかなか面白い試合やったけど、エイラが来てたらなもうちょっとがっつりいけたんですけど、ちょっともうちょっとだけやってみるか。いや結構やっぱコンブ強いな。しっかりエイラに対応していくとか。でもまだこれは序の口というか、まあエイラを出してそれで勝ったらすごいと思うけど、エイラを出しないからな。エイラを出しない敵に勝ってもそれは武装強化されていない一般の江戸時代の兵士を倒すみたいな感覚やからな。さあ、なるほど。まあじゃあこの試合で最後にしようかな。なんか長引きそうな予感もするけどな。まあジャンボジャイアンとか来てくるとちょっと怖いけど、まあしっかりエイラを引いていく。なるほど。まあ裁判所、まあ2コス3コス4コスの動きがある時点でまあエンシェントが飛んできた時とかにすごい使えるから。フェアリーサークルもう悠長すぎるんだけど、特にエルフに関しては茨の森とか使ってくるけど、こっちは盤面を取っていくデッキじゃないので、まあそれも気にすることはないし、しっかりテミスの審判も引いてるからほぼ勝ちやわ。でフェアリー2体並べることしかできないと、たったそれだけしかできない。もうその時点で悠長やんけど。なるほど。であればエイラの手、エイラの木と置いて次のターンハゲス出しでもいいし、エンシェントで回復してくれれば逆にありがたいって感じになるか。まあエンシェントかな動き的に。逆にありがたいんだけど、手札にも、あでもジャンボエレファントのデッキだとちょっと相手急コスまでは仕留めないといけないんですが、まあここは裁判所でしっかり狙っていって、できればヒーリングエンジェルなどが次のターン欲しいな。まあハゲでも全然いいけどな。OTK エルフにもしっかり対応してるし、まあ、20点毎回キープされながらこう強化されていくと盤面は取らないといけないし、 OTK の計算もしないといけないわで、まあ、どうすることもできないというふうになるからな。まあ、フェアリー2体展開して、おっ悠長やなあんぎであれば、ハゲ打っていく。でハゲ進化で悪行はそこまでじゃ。でまあワンメン取っていくと、まあほぼ勝ちかな。ちょっと妖精の調べの使い方が初心者っていうかあまり強くないんですが、まあここで挽回するとしたら森の石でもちょっと足りないし、フェアリー進化で1体殴って、対空射撃1体除去って、厳しいな。メイ出してもしょうがないしな。イピリアの汁、イピリアの汁を進化。ただそれも無駄なんだよな。天候確定サーチもあるしな。こういう形で盤面を取っていきながら、テミスの審判というカードがあるんですわ。で次のターン空いてるで天候確定サーチで武装強化しつつ、エイラの祈祷の真の実力を見せていくぞ。まあ、ワンチャン相手何も、出していくのか。出していくと、アイテールの効果で上がっていくんだよな。で、妖精の調べを打っていくと。ただ、それも裁判所一体除去、お悠長なぁ。おにゃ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 。なるほど、なるほど。あ、そっちに当たっていく。悪行行った方がいいかな、ここ。悪行行くわ。悪行プラス、進化使って、フェアリーを除けりつつ殴っていくと、まあ、ちょっと相手はまだ出す必要性はないかな。で重機置くのはちょっと悠長やからユニコを展開、いや重機の方がいいかな。これプラスまあユニコでいいか。ちょっと盤面次のターン埋まってしまう可能性があるから、あまりアミュレット大きすぎるのもうん。
まあ強いな、だいぶこのデッキに関しては。ちょっとオート待ちになってしまったので、まあ、この辺で終わりにしようかなと思うんですが、まあ、今エイラビショップがすごい強いと。でもうちょっとデッキ、まあ、今結構完璧なんですけども、あ、戻ってきた。なんか最近こういう不具合あるよな。完全にもう録画を終了しようかなという勢いやったけど、もうすぐで録画終了のボタンをポチッと押してしまう感じになってしまったぞ。危ないな生き残っていくか。で、まあ、しっかりこれマスターポイントもしっかり取れてるので、まあ1500にいったらやめようかな。それでもいいかもしれんけど。フェアリー展開していく。で、フェアリーサークル、リノセウスが来るとちょっと怖いか。まあリノセウスが飛んできます。で、盤面飛んのかな。3点ってことはエイラがな、やっぱり強化しながら行かれると相手厳しいやろうから。しかもハゲ残すと8点しか体力ないのに。あ、進化、なるほどなるほど。でも観覧進行振り払おうぞで結構回復できるが。さあサンコスは進化で、あ、妖精、小賢しいね、オンギー。なるほどなるほど。であればエイラか。エイラ大きいけど、エイラ大きいんやけどな、アイテールを出した方が強そうなんだよな。観覧進行振り払うか。もうワンチャンリノセウスが相打ちになる可能性もあるし、ここちょっとエイラ出していくわ。我が迫力は祈りを舞う。友の力には力を惜しまん。で、結構エルフで体力6点っていうフォロワーは厳しいと思うぞ。まあ、リノセウスを捨てる、もしくはエリンゲ、エリンゲが飛んでくるとまだ分からんけど。あれ、これリーサル、もしかして対空射撃とか来ると負けそうやな。で、リノセウシンが飛んでくる。で、顔来た、リーサル顔来る。あー、対空射撃でもリーサル、あ、リーサルやわなんかこういうパターン多いな。応答待ちになって勝ったと思ったけども、実際戻ってきて、あー、リーサルで負けるみたいな。あー、まあでも強いデッキだと思うんで、この天候確定サーチのデッキ、あー、使ってみてもいいのかなと思いました。あー、本当に強いデッキだと思うんで。